ちゃんラジオ。はい、エルちゃんラジオの時間です。主に代わってミリアルが担当します。久しぶりのエルちゃんラジオです。最近呼ばれなかったのでクビになったのかと思っていました。思い出してくれてありがとうございます。それでは早速今回のお話です。久々なので気合を入れて話したいと思います。ペンネーム簡単に頼みを聞いたら痛い目にあったさんからのお便りです。朝早く LINE にメッセージが届きました。開いてみると、お、動画サイトに動画をアップしている友達からでした。友達は面白いニュースやエンタメがあるとすぐ送ってきます。今回もどんなネタかと見てみると助けてくれと書いてあります。普段送ってくる内容と違うので気になってしまい急いで返事を返しました。数分待っているとメッセージが来ました。どうも車が壊れたらしく、その際に借りたレンタカーを戻しに行きたいと書いてありました。悪いことを想像していたのですが思い過ごしだったようです。メッセージには続きがあり、戻しに行きたい日が書いてありました。ちょうど休みだったので俺が乗せてくよと返事を返しました。当日友達の家に向かいました。決して近くはない距離でしたが、久々に会う友達ということでワクワクしていました。数十分車を走らせると友達の住んでいるアパートに着きました。レンタカーを戻しに行きたいと書いてありましたが、詳しい内容を聞いていなかったので友達に尋ねました。友達の話を聞いて簡単に OK と言ってしまった自分に少し後悔しました。友達の話をまとめると、1、レンタカーを戻しに行くので後ろをついてきてほしい。所要時間40分。2、お世話になっている別の車屋さんに行くので乗せて行ってほしい。所要時間1時間。友達が頼みづらそうにしていたわけがよくわかりました。移動距離がなかなかです。レンタカーを借りた車屋さんは故障した際にレッカーで助けてくれた縁もゆかりもないところでした。お世話になっているところであればこんな面倒くさいことにはならないんですけどね。困ってる友達の頼みです。無下にはできません。さあ友達よ、出発だ。まずは友達の後ろをついてレンタカーを貸してくれた店まで行きます。天気は晴れ、いいドライブ日和です。進むにつれてどんどん建物が減り木々が多くなってきました。日々の疲れた体が癒されます。数十分は知ると目的の店に着きました。友達は返却の手続きや忘れ物がないかスタッフの女性の方と一緒にしています。スタッフの後ろをついて回っている友達はどことなく顔つきがエロい感じがしました。確認も終わったみたいで友達が車に乗ってきました。顔がすっきりしています。話を聞いてみるとレンタカー代を払わないといけないのではとドキドキしていたみたいです。結果は保険会社が出してくれるとのことで良かったと言っていました。後日レンタカー代の金額を聞いたのですが、なかなかの金額でしたね。助手席に座った友達と次の目的地に向かう間、共通の話題で終始盛り上がっていました。もう到着するのに話はつきません。時間が足りないぞ。お世話になっているという車屋に着きました。台車を借りてくるので待っててと友達は走っていきました。タバコを吸って待っていると一本を吸い終わる前に友達は戻ってきました。早くないと思いましたが話ができていたみたいです。これで本日のミッションは完了です。地味に疲れました。あとは報酬の昼飯をおごってもらうだけです。どこに食べに行こうかな、いろいろ考えましたが特に食べたいものも思いつかなかったので近くのファミレスに行くことにしました。その後は現地解散です。別れの挨拶をしてお互いの車に乗り込み家に帰りました。もう日が傾いています。あっという間の一日でした。ペンネーム簡単に頼みを聞いたら痛い目にあったさんの話でした。
友達思いのいい人ですね。友達は感謝に感謝の二乗でも足りなかったのではないでしょうか。ミリアルも困った時はペンネーム簡単に頼みを聞いたら痛い目にあった。さあ助けてくださいね。約束ですよ。気づいたらいい時間みたいです。今回はここまでにしたいと思います。次回またお会いいたしましょう。